次の週の土曜日、私と葉月は博多駅で待ち合わせをした。寒いね。今日は篠栗、雪降ってるかもしれません。一応、お店に電話したら営業してるって言ってたから大丈夫だと思いますけど。2月初旬の篠栗の山間部はよく雪が積もる。若杉山の山頂が白く雪化粧に覆われると、ふもとには冷たい風が流れ、気温が一気に下がると聞いたことがある。ふもとでは大したことのないような気候に見えても、山間部へ足を踏み入れると路面がうっすら凍結していて、車が立ち往生してしまうこともしばしばあった。これは、篠栗も久山も似たようなもんだった。電車の時間に間に合うように待ち合わせをしたので、ホームに着いたらすでに電車は来ていて、私たちは急ぎ足で乗り込んだ。JR 福北豊線。博多駅から北九州八幡西区の黒崎駅までをつなぐ電車だ。私は北九州方面にあまり行く機会がないので、めったに乗ることがない。実際、乗ったのはこの日で3回目だった。黒崎方面からの下り列車はたくさんの人で賑わっているが、博多からの上り列車はそんなに混んでいない。乗り込む時間にもよるのだろうが、乗るたびにそんな具合だった。電車に乗り込んだ私たちは、クロスシートを探して座ろうとしたが、ロングシートしかない車両だった。二人でキョロキョロしながら2つ並んで空いている席を探し、腰を落ち着かせた。私たちが座ったと同時に電車がゆっくりと出発し始めた。座ってから少しは、互いに何を話すでもなく、車窓から見える景色を眺めていたが、私は沈黙に耐えかねて口を開いた。兄弟いるの？一人っ子なんですけど。私、親戚の家で育てられたから、そこの家の子が、男の子が3人いるんです。みんな、年下だから弟みたいな感じ。親戚の家？あ。篠栗の実家って親戚の家なん？そうなんです。そうなんや、親は？お母さんが一人、福岡市内にいます。そうなんや。お父さんは？父は？いないんです。そうなんや。今はお母さんと一緒に住んどるん？いや。住まいは別なんですけどね。うちも母子家庭なんよ。姉ちゃんと弟がおる。私は真ん中。そうなんだ。みんな仲いいですか？母親とはなんかちょっと微妙に距離があるんよね。姉ちゃんとは仲悪かし。弟は可愛かけど。そうなんですね。私もお母さんとはちょっと気まずいな。一緒に住んでなかったっていうのもあるんですけどね。親戚の子供たちも実際の兄弟じゃないんで、ちょっと微妙だし。母子家庭、母親との関係が悪い、兄弟に難あり、この3つの共通点を見つけて嬉しくなり、そうか、私たちって、やっぱりちょっと似とるかもね、と私は笑いながら葉月に言った。葉月は静かに笑っていた。電車に揺られること20分。篠栗駅に到着した。駅のホームに降り立つと、冬のピンと張り詰めた空気の冷たさが、頬に刺さり痛みが襲う。ああ、やっぱり、ちょっと街から離れたら空気の澄んどるように感じる。市内より寒かよね、と私が言うと、今、一番寒い季節だから、顔が痛いですよね、と言いながら、両手の拳を丸めてグーを作り、葉月は両頬をポンポンと軽く叩いている。白い息、赤みを帯びた頬、眉根を寄せる葉月の顔を私は横目で一別すると、タクシー、と葉月に問いかけた。はい。タクシーで行きます、と葉月は答えた。私たちは駅前のタクシー乗り場で待機していたタクシーに乗り込むと、喫茶かりんまで、と葉月は運転手に伝えた。駅を出て、左に進み、川を越える。川を越えるときに葉月が、ここ、多々良川です、と言った。私は、川を見ながら、不運と愛想なく答えた。川は田舎にあるごくごく普通の川で、川を紹介されたからといって大した感動もなかった。それから、国道201号線を突っ切って、山に向かう道を幾分か登っていくと、運転手が、かりんさんは、
雪の影響で下から入れるかどうかわからんですよ。下から入れんときは上からでもよかですかというので、下がいいですけど、無理なら上からでも大丈夫です、と葉月が答えていた。上からとか下からとか私にはわからないので、葉月に任せて私は黙って車窓から外を眺めていた。山を登っていくと右に入る小道があり、運転手は小道の入り口で、ああ、大丈夫。下から入れますね。通行止めの看板の中堅行けますよ、と言い、そのまま車を小道に入れた。前から車が来ると離合ができないくらい細い小道で、少しくねくねと曲がっている。私は、前から車、来たらどうするんやろ、と思いハラハラして、フロントガラスの前方を確かめるように、バックシートから身を乗り出していると、着きましたよ、と運転手が軽く声を出した。